そんなに抵抗するなんて、夜叉の本性見たいのかしら。ルーの友達になってくれるってんなら助けてやってもいいぜ。そんなに抵抗するなんて、夜叉の本性見たいのかしら。残念だけど、まあいいわ。崩れたお化粧、直せなくて。